じゃあ行こっか。今日そんな寒くないね。昨日までめっちゃ寒かったのにね。だと今日の道の駅は坂道がすごくて、あまりにもちょっと居心地が悪いから第2駐車場で車中泊してます。でも景色がめちゃめちゃ綺麗だからそんなに落ち込まないけど、あと手作りのこれがあるからそんなに辛くはないね。よし、じゃあ夜のトイレ行きます。トイレめっちゃ遠いよ。おしっこしたくなった。じゃあ走ろっか。気をつけてね。おはようございます。皆様、小宮家でございます。今日ですね、もうこのままですね、九州を抜けて四国の方に渡っていこうと思います。で、この先にですね、港があるんですけども、そこまで約10分程度でしょうかね。四国、愛媛の方に渡っていこうと思います。気をつけて行ってまいります。九州ありがとう。あ、いいよ。ここで。すごい居心地なね。あ、AC 電源もあったんだ。デルタ持ってこよう。まさか船内で充電できると思わなかったんで、デルタ充電してます。多分着く頃までには満タンになると思います。よかったです。電気なかったから。結構揺れてる。気持ち悪いです。こんなに荒れると思わなかった。めちゃくちゃ揺れてますね今。むっちゃんもダウン中です。コトは元気。コト大丈夫？まああと40分ぐらいかな。頑張ります。もダウンです。最高に気持ち悪い。もうすぐです。ちょっと臭い。臭い？ちょっと臭いみたいですね。ちょっと申し訳ないですね。足の郊外で妻がちょっとかなり重症になってしまったので、ちょっと今娘の方に切り替えてます。娘の方に切り替えてます。ことパパの足臭くない？娘はね優しいから大丈夫みたいですね。これで後で15分ぐらいかな。いやーきつかった。なんかちょっと舐めてたね、1時間ぐらいだから。いやでもデルタが 91% まで溜まりましたんで、ありがたかった。よかったです。さっきからずっとそれやってることしてる。何してんのこっち。酔った証拠だね。四国突入。そっち側に駐車場あったよね。一回そっち行って落ち着こうか。すいません。しらす一つもらっていいですか？はい、ありがとうございます。はい。しらすゲットです。これをちょっとご飯にかけて食べます。かわいい。ノラですか？ノラです。ああ、ノラめっちゃ懐いてる。
ございます。新物買ってきたね。買ってきたよ。お願いします。やったぬか漬け全部なくなってるよ。ー。なくなっちゃってる。誰が食べたんだ。誰が食べたんですか？パパってことだろ。ね。うわ。おお、美味しそう。いいただきまただきます。うん、ママ何もつけなくても全然美味しい。そうだね、これ醤油いらないかも。うん。うまっ。納豆としらすも混ぜちゃえ。じゃあこともちょっとやってみようかな。うん、割ってみて。美味しすぎるこれ。あ、よかったね。こっちから米で美味しすぎるれると嬉しい。美味しい納ね豆。しらす丼めちゃくちゃおすすめです。これは絶対食べた方がいい。そうね。はい、今出発前のお手洗いにみんな行ったんですけども、これからですね、愛媛の八幡浜の道の駅まで行きます。で、今日はそこで車中泊させていただいてっていう感じですね。なんか市場みたいなのとかもあるみたいで、ちょっと楽しみな道の駅ですね。天気はかなり強風大雨ですね。今日はちょっと気をつけていこうと思います。じゃあ行くよみんな。あれ、え、なんかワンちゃんいるよこれ。ワンちゃんいるね。しかも2匹で。あら、大丈夫？あ、飼い犬だね。誰か話してんのかな。話してるんだね、これ。大丈夫かな。不快ではできない心配だな。はい、険しい山道を越えた先に現れた路上のオアシス、道の駅八幡浜港。やはり目玉はこちら、洞爺市場。500もの魚介が並ぶ四国を代表する巨大市場でございます。いや、すごいです。わあ、すごい。ポテちゃん、お魚すごいいっぱいいるよ。これは最高だね。あんこ美味しそうだね。うわ、綺麗だよ。アジこんなんで430円だもん。うわ、車すごい。これはちょっと美味しそうだね。おー、480円でこれだったら、これは大きいわ。すごいね、洞爺市場。活気がすごいですね。実は洞爺市場では新鮮な魚介類をそのまま市場で買い、バーベキューすることが可能です。炭代が500円、各1人使用料が500円になります。他にもこの道の駅、本格的なパン屋さんから愛媛の名産みかんを使ったお土産物、さらにはお肉屋さんまで入っています。我が家、実はこちらのソフトクリームがものすごく気に入りました。愛媛みかんと牛乳のソフト、これめちゃ美味しゅうございました。ぜひご賞味ください。実はこちらの道の駅、立地も非常によろしい。富士グラン北浜というショッピングモールまでは歩いて7分、100円均一や大型スーパーが入っています。さらにここから3、4分歩くと温泉があります。温泉港湯、珍しいモール線を使った温泉で露天風呂、さらにサウナーも完備。旅の疲れを癒してくれること間違いなし。実はこの港湯さん、通常料金600円なんですが、下記の QR コードより友達登録することによって入浴料金初回のみ400円になります。ぜひご活用ください。めっちゃいいじゃん、これ。おはようございます。ラジオ体操しているから、せっかくなんで我が家も。楽しいね。ね、気持ちよかった、すっごく。最高だね。ねこれめちゃめちゃいいじゃん。これめっちゃいいね。駅でやるの最高だね。いや、元気な街ですね。元気な街。ことちゃんも来てたらよかったのに。今度ちょっと明日起こしてもらってやろうか。そうだね。今日食堂やりそうじゃない？どうなんです？7時から10時まで。昼の部が10時から14時なんだ。取れた魚をガーンと出すのかな。いや、高いね。食べてみる？
まかない丼来ました。600円です。600円です。よく見たらしらすががっちり乗ってるから、お得といえばお得？いや、わかんない。食べてみないと。食べてみないとなんとも言えないよね。あ、めっちゃ美味しい。全然食べれないって思ったから全然食べれる。めちゃくちゃうまいね。これ鮮度抜群だね。贅沢だよこれ。外のカレー、ビーフカレー。こっち美味しいじゃんこれ。あったかいからね、お皿美味しいじゃん。ナイスセンスだね。ね、お魚もブリブリです。美味しい。ちょっと寒いね。寒いね。はい、絶景とともに朝食をいただこうとした我が家、欲張りすぎました。もちろん店内で食べること可能です。さらに今回ご紹介したメニューは朝10時までのメニュー。地元の方は限定10食の500円ちゃんぽんを食べていました。真っ白です。これって雲の上じゃないよね。怖いよね。怖いね。いや、このぐらいは全然大丈夫だけど、なんでこんないきなりホームなの？こんなことある？トンネル開けたら。トンネル開けたら真っ白の世界。ゾウさん、ゾウいない、あそこにゾウ。ゾウいる、ゾウいる、ゾウいるよ。なんだろうこれ。コートを見てごらん。小宮城さんですよね。小宮城です。めっちゃ嬉しい。びっくりした今。こんにちは。猫と日本一周してるんですよ。なんと我が家に声をかけてくれたのは猫を連れた若きバンライファー K 君木陰。実は交差点で我が家を見かけてくれた彼ら。小宮城だ。小宮城だ。ちょっと待って。ガソリンが持たないかもしれない。会いたいよ。なんとガソリンのメーターが1にも満たない状況で峠を追っかけてきてくれました。小宮城いた。小宮城。猫。猫見に行くぞ。そうなんですか。ちょっと見に行こう。こんにちは。こんにちは。猫とおい。おお、やば。やばい、震えてる。よろしく。あ、ごめんね。びっくりした。面白いことしてますね。めっちゃ嬉しい。車中泊しよう。そうです。おい。めちゃくちゃ可愛いですね。めちゃくちゃ可愛いんですけど、本当に。すごい。たくさんあるんですね。そうなんです。めっちゃすごい。おい。家じゃないですか。じゃあ整理整頓されてる。いや。これ家庭用をつけたんじゃなくて自分で組んだんですか？そうです。自分で。すごいですね。力。すっごいコーティングとかもめちゃくちゃ綺麗にやってますね。仕事はかどりそうな。長期休暇中ですか？いや、週3リモートで仕事して、残りは旅して。素晴らしい。すみませんね、俺聞いちゃって。みんな聞きたいと思う。お風呂は毎日サウナに入ってます。本当ですか？これで整えてるんですね。はいああ、めちゃくちゃいいじゃないですか。そうこれが人も行けるようにして。うわ、すごい。へえ。ここはもう全部。うわー、すごいですね。雨の日は外に出たぐらい。なるほど。素晴らしい。どうぞ、うちもしよければ。はい。うわーすごい。本物だ。ご視聴いただいてる方がこうやってかけてきてくれるのってめっちゃ嬉しいよね。なんかどっかでちょっとYouTube 出ても大丈夫ですか？いいですよ。あ、でもどうしよう。顔会社に内緒で回ってるんですよ。あ、それダメですか？じゃあモザイクかけとく。若き凄腕バンライファー K 君との出会い。実は彼とはここから400キロ先、また運命的な出会いをすることになります。そ
それはまた別のお話。